はい、どうもどうも。今回は私が普段仕事で使ってる腕時計について紹介します。今まであんまり自分のことをね、語るということをあんまりしてなかったんですけど、前回の動画でね、ちょっと失敗談みたいな話をしたら結構思ったより受けが良くて、で、それでちょっと調子に乗って今回も体験談というか自分の話をね、ちょっとしてみようかなと思います。それでなんとなくなんですけど、腕時計もね、私は使い分けてます。大きく分けるとビジネスとプライベート。で、ビジネスの中でも勝負どころで使うような、時計と、あと普段、仕事するときに使ってるものあります。で、プライベートの方では、なんとなくですけどね、フォーマル、カジュアル、それから特定用途のものがあります。で、特定用途って何かって言ったら、ランニングとか釣りとか旅行とか、外食っていうのも入れてもいいかもしれないですね。その時のね、これする時にはこれみたいな時計を作って、使い分けてます。で、こういうふうに分けていって、一番ね、この中で使ってるのはどれか、つけてる時間長いのどれかって言ったら、ビジネスの中の普段使ってる分ですね。で、それをね、今回ね、紹介しようと思ってます。で、普段の仕事で使ってる腕時計っていうのは、いくつかあってですね、それをローテーションして2、3日ぐらいつけたら次の時計、2、3日ぐらいつけたら次の時計みたいな感じで使い回していってますね。だいたい1ヶ月で1回転、ローテーションが1回転するような感じで使い分けてます。それからその時の自分のね、流行り、マイブームみたいなものとか、あと雨がすごく降るような日とか、あと季節もありますよね。真夏で汗すごいかく時とか。そういう時に合わせてね、普段使わないやつも全然使いますし、例外も結構あるんですけど、一番よく使ってる時計たちを今日は紹介したいと思います。で、いくつかあるんで、一つ一つじっくりはなかなか難しいんで、ささっとね、一つずつ紹介していきます。まず一つ目は IWC のヨットクラブです。これは1960年代中頃に作られたもので、当時の割にはね、結構 C ラインで、ラグもね、結構太いんで大きく見えるタイプじゃないかなと思います。リューズは、いわゆるお魚リューズって言われるものが使われてて、薄くてね、自動巻きで長時間のあるデザインです。オールドインターは、インデックスの間にね、メモリがありますけど、それがドットなんですよね。そういうところがね、私なんか好きで、ここがやっぱ線でポンポンポンって弾いてるよりも、ドットでトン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 ってあった方が、なんか好きなんですよね。安心するというか。IWC は、スイスの中でも、ジュネーブとか、ラショードフォンとか、ニューシャテルとか、産地というか企業の本社があるとこありますよね。ほとんどはフランス寄りで、IWC は、もっとね、右上の方なんですよね。右上って言っちゃダメか。東の北、北東側、北東側にね、IWC 拠点があって、シャウハウゼンっていうとこですね。他のね、スイスのブランドと IWC はちょっとイメージが違う感じですね。今はラグジュアリー化されてそんなに違いはないと思うんですけど、やっぱりオールドインターって言われるような昔の IWC のモデルって、やっぱ質実剛健でビジネスチックなね、感じが、イメージが私はあるんですよ。普段の仕事に使うものとしては結構ぴったりなんじゃないかなと個人的には思ってます。で、次は、オメガの C マスター120のクロノメーターモデルです。1980年代前半に作られたモデルですね。今の C マスターで言うと、アクアテラってありますよね。それにつながるシリーズです。で、今のね、アクアテラの前ぐらい、その前かもしれないですけど、そのアクアテラのラインの、だいぶ前のね、モデルっていう感じです。で、ムーブメントは今みたいに自社ムーブっていう感じではなくて、これエタの2892ベースのね、ものが使われてます。そういう汎用機時代のオメガの C マスターです。現代のね、ダイバーとか、C マスターのシリーズって肉厚でマッチョなやっぱケースに現代化してきてなってるんですよね。こちらは薄型で小ぶり
リューズガードを外して 36mm っていうケースサイズなんですよ。このラグも、見てもらったらわかると思うんですけど、シーマスターの伝統のね、ツイスティッドラグってねじれてるようなデザインは使われてるんですけど、今みたいなね、立体感が強いものじゃなくて、やっぱ薄型なんで、控えめな立体感でね、作られてます。スポーツ系なんですけど、昔のレトロさが端々にあるっていう感じです。文字盤は見てもらうと、ダークブルーの文字盤に、クリーム色の夜光、もうこの夜光は死んでるんですけど、このクリーム色があってですね、すごいいい味が出てるんじゃないかなと思います。サイズ的に取り回しもいいですし、普段使いとしてはね、本当に気に入ってるモデルです。で、3つ目がチュードルのプリンスオイスターデイトです。これはね、ちょっと理由があって、最近スタメン入りしたメンバーなんですよね。普段使いの仕事用として。これ1960年代のモデルで、ケースサイズは 34mm です。普段使ってる中ではね、一番小ぶりで、オイスターケース使われてるんですけど、今のオイスターケースはね、もう少しラグの幅もあるし、大きく、比較的見えるんですけど、これはね、ラグも細いし、あまり大きく見えないですね。いかにもアンティークっていうようなサイズ感です。で、文字盤にあるチューダーローズ、12時1にお花のマークあると思いますけど、このね、パックンフラワーみたいな、これがね、可愛くて、愛嬌があるなっていう感じでね、気に入ってます。バラマークをね、今のチュードルはほとんど使わなくなってるので、こっちのね、このマークの方がね、私は愛嬌があって好きですね。ここから紹介するのは、これまで動画でね、紹介したことのあるモデルなんですが、まずはシチズンのパラウォーターです。デラックスパラウォーターです。これは日本で最初の完全防水時計で、水に入ってもいいですよっていうモデルですね。で、1959年にこれ作られてます。それで、これベゼル部分がね、山形になってて、正面から見るとね、いや別に何でもない時計なんですけど、横から見るとね、ベゼルが山形になってる影響で、とてもね、ユニークな、すごいイケメンの見た目になってると思います。12G1 のパラウォーターロゴ、これシチズンじゃないんですよね。普通だったら 12G1 シチズンなんですけど、これはパラウォーターって書かれてます。文字盤の太くて三角形の堂々としたインデックスがいいですね。そんなに派手でこれ見よがしなわけじゃないんですけど、このインデックスの作りとか、地味だけどやっぱりちょっと花があるみたいな、そういうところが私が好きなポイントですし、やられたって感じですね。はい。それでは、ここからはね、ちょっと成功が続きます。次はね、成功のレッドアルピニスト。4S15 のアルピニストです。2年前にね、アルピニストの動画を作ったんですよね。これまでのシリーズを振り返るみたいな感じで。そしたら、その動画作って半年も経たないうちに次のモデルが出ちゃって、で、今ではね、すごいアルピニストっていう名前のついた成功のシリーズ、プロスペックスの中にありますけど、すごい数増えたんですよね。こんなことになるとは全然その時は思ってなかったんですけど、これはね、歴代モデルの中でも、1990年代の後半に売られていたモデルです。4S っていうムーブメントが搭載されてて、この文字盤の 6G1 のアルピニストのロゴありますよね。これが赤色なんでレッドアルピニストって呼ばれたりもします。で、文字盤とケース、ベゼル、そのバランスがすごいいいなと思うんですよね。ケースがね、大きくなると、この辺の文字盤とベゼルとケースのバランスみたいなのがね、またちょっと変わるんですけど、これぐらいのやっぱサイズ感のバランスが私一番好きです。リューズガードを含めるとそこそこのサイズになるんですけど、ケース自体は36、36.5 ミリぐらいのサイズになってます。それで次はセイコーの44キングセイコーです。これはキングセイコーのセカンドモデルになります。去年ね、この44ケースの復刻モデルが出ました。30何万円かする高級ラインとして出てますね。復刻モデルはね、本当にすごく44ケースの形状を
再現してて、ケースなんか。このケースの形って今全然別に流行ってもないし、一般的なケースのデザインでもないんで、そういうのを復刻したっていうところがね、攻めてる感じがして、ちょっと上からの言い方になりますけど、成功よくやったなってね、ちょっと思いました。で、キングセイコーも4号ケースとか56ケースって言われるようなものがこの44の後に出てくるんですけど、その時になるとね、すごい商品展開の数も増えて、いろんなデザインのね、キングセイコーがありました。で、そうなると、例えば4号系のキングセイコーで、典型的なデザインはどれでしょうとか、56系はどれが一番、パッと聞いてイメージするかって言われたら、なかなか、一つに絞れないというか、人によってイメージするデザインっていろいろあると思うんですけど、この時はね、まだそんなに商品展開が広くないんで、44ケースって言ったらこれっていう感じですね。もちろんデート付きのモデルがあって微妙にねデザインは違うんですけど、やっぱりこの、似たような形なんですよ。ケース径が 36mm、36.5 ぐらいかなあるんですけど、こう腕に乗せた時のこう存在感があってね、すごいキングっていう名前にね、合ってて私は気に入ってるモデルです。そして、キングが出たら次はグランドセイコーの方ですね。こちらは GS のセカンドモデル 57GS です。さっきのケースもセカンドモデルで、こっちの GS もね、セカンドモデルなんですよね。ケースも GS も、こう、セカンドモデルってなんか男らしくてね、好きなんですよ。男らしいってあんまりこう、現代的な表現じゃないかもしれないんですけど、なんか他にうまい表現が思いつかないんで、男らしいっていう言葉、その一言に尽きるかなと思います。で、一応ね、これ、オチがあってですね、この間、不注意でね、落としてしまったんですよ。しかも、路上のアスファルトの上に。普段、腕時計、手首から外すときは、必ず机の上に座ってとか、椅子に座って膝の上でとか、絶対するようにしてるんですけど、なんでそんなことしたんやろうって今思ってもそう思うんですけど、立った状態から腕時計外して落としてしまってアスファルトにバーンって。すぐに拾ってね、いろいろ見たんですよ、これね。そしたら、ケースに傷がない。もうえぐれててもおかしくないのに、全然傷がついてない。不思議やなと思って。ね、で、それで家に帰って、もうちょっと細かいとこまで見ないとなと思ってね。落としたショックで、針ずれとかね、してたりするかもしれないし、なんかおかしいとこあるかもと思って、もうちょっと細かく見ようと思って、リューズをポッて引き剥がしたんですよね。そのままリューズ取れちゃって、これ巻き芯折れてたんですよね。リューズを真下にした状態でボーンと落ちたんじゃないかなと思って、ケースに傷がつかないのは良かったけど、そういう意味では本当不幸中の幸いだったんですけどね。ちょっと近々入院させようかなと思ってます。で、それで先ほど最近チュードルがスタメン入りしたみたいな感じで言いましたけど、これの代わりにね、チュードル入ってきた感じです。そして最後がクロノ東京のクラシックです。これは独立時計師の浅岡はじめさんのブランドです。普段使ってるのね、ここまで紹介した7つ、全部1960年代のモデルでした。そうですね、シーマスターだけごめんなさい、1980年代の前半のものでしたけど、それでもやっぱ古いですよね。これだけね、新しくて昨年出たモデルになります。で、独立時計師の浅岡はじめさんが、普段使いするように作りましたっていうのがブランドのコンセプトなんで、こうやってね、私も普段使いして楽しませてもらってます。アンティークだと普段使う時にやっぱり雨が強い日とかちょっと使いづらいなっていう時があるんですよね。そしたら別にダイバーとか他の防水性強いやつを使ったりもするんですけど、これに関してはね、新しいものなので、そういう気兼ねなく使えるっていうのがいいところですね。これ当たり前ですけど。はい、ここまで私が仕事の時普段使ってる時計を紹介しました。全部で8つありまして、あんまりね、自分で振り返って考えたことなかったんですけど、動画にするためにね、全部並べてみて、ちょっと気づいたことがあるんですよね。私あんまり意識したことはなかったんですけど、古いこういう防水時計のモデルが好きなんだなって思いましたね。
回転ベゼルがあって、こうガチガチのダイバーみたいなもの。まあ別にそういうのも全然私好きなんですけど、仕事の時はね、あんまり使ってないですね。うん。で、それから三振っていうことですよね。クロノグラフみたいな多振モデルとか、あとそれからデジタルっていうのもね、別に全然私、好きなんですけど、普段使ってるのはやっぱりどうしてもね、三振になっちゃいますね。で、それから、ケース径が34から37ミリっていうのをね、普段私使ってます。今のサイズ感で言うと、小さめから、ジャストサイズぐらいのものですね。仕事中って何かこうね、集中してやったりするんで、ぶつけたりとかって全然ね、ありますよね。だから、やっぱりあんまり大きめつけるの好きじゃなくて、取り回しのいい手にキュッとこう収まるようなのがね、私は結構好きです。で、その日のね、気分次第で、ダイバーもクロノグラフも、それからデジタルウォッチもね、もう何でも私つけるんですけど、メインとなるのはね、こういう、部分ですね。それで、古い防水時計のデザインが好きで、しかも三振で、ケース径が34から37ミリって言ったら、普通の人はね、思いつくと思うんですよ。ロレックスあるやんと。本当その通りだと自分でもね、思うんですけど、でもね、仕事ではね、私ロレックス使ってないですね。別になんかポリシーとかね、そういうわけでもないし、別につけて何かこう職場でやいや言われるっていうことも別に特にないんですけど、普段使いするっていう意味ではね、ちょっとロレックスは値段がこう高すぎるんじゃないかなって個人的に思ってるんですよね。自分の思う普段使いのもう基準ではなくなってしまったっていうのがね、使わない大きな理由ですね、ロレックスを。で、今回紹介した8つをね、見てもらったらわかると思うんですけど、そのアンティークなんでね、手に入れようと思うと結構値段の上下あると思います。状態によったりね、買うお店によったりして全然変わってくるんですけど、例えばパラウォーターとか、44キングセイコーとか、あとレッドアルピニストなんかは10万円を切る値段でね、手に入りますし。で、シーマスターとか、チュードルのプリンスとか、この辺もおそらく15万円までで買えます。57GS と IWC のヨットクラブなんかはもうちょっとしますけど、それでも20万円はいかないですよね。で、クロノ東京は、ポイントとかついたんで、実質25万円ぐらいで買ったのかな。25万切るぐらいで買って、この中ではね、一番手に入れた金額も高いんですけど、それでも25万円ですよ。価格幅はそれぞれありますけど、私普段使いしてる時計は、それぐらいまでの金額のものにしてます。やっぱり先ほどの 57GS の話じゃないですけど、普段使いしてると、やっぱりぶつけたりとか、落としたりとか、あとなくしたりとか、それから盗まれたりっていうのもね、出てくるわけなんですよね、そういうのが。私、お酒結構好きで、仕事帰りにお酒飲んだりとか、普通にするんで、最近コロナでできてないですけど、そういうお酒飲んだりしたらね、やっぱりそういうリスクがまたちょっと高まるんで、そういう意味ではね、そういうリスクにさらす時計としてはね、ちょっと今のロレックスの値段は価格が上がりすぎてるかなっていうのが、私が普段使いロレックスしない理由ですね。もちろんね、私別にそんなお金持ちな人間じゃないんで、お金持ちの人がね、別に全然ロレックスなんかガンガンぶつけてなんぼやみたいな、もうこれ壊れへんやろみたいな感じで使うんだったらね、いいと思うんですけど、全然それは否定しないし、それはそれでロレックスの正しい使い方やなって思うんですよね。なんですけど、私みたいに別にお金持ってない人間だったらね、そのロレックスガンガン使って、ガンガンこうロレックスの価値を毀損していくような、それはちょっとさすがに避けたいなっていうことでね、普段使いはしてないですね。はい、今回の動画では、私が仕事の時に普段使ってる腕時計をね、紹介しました。今回8つ紹介したんですけど、これぐらいの数をこうローテーションで回しながらですね、1ヶ月こうローテーション回して、次のターンに行くみたいな感じで使い分けてます。なんかどれが一番好きっていうことはないんですけど、どれもね、いい味があって、それぞれ気に入ってるモデルです。私、ほとんどの腕時計好きなんですよね。大体の腕時計、あんまり食わず嫌いせずに、これ面白いな、これ好きやなとかって大体好きなんですけど、
まあその中でもね、私の好みがね、ちょっとお伝えできたんじゃないかなと思います。前回に引き続いて今回はちょっと自分の話をさせてもらいました。また次の動画もね、作っていきたいと思いますので、また皆さん次の動画でお会いしましょう。